ありがとうバーザー。電車に触れて車に行ったこのままならどこまでも行けそうな力が湧くこと、そんな気持ちに気づいたよ。今日は花粉がやばいです。声やばめ声がれー。治った。皆さんこんにちは皆さんこんにちは皆さんこんにちは。ダメだ。こんにちはこんにちは。チャリダーさんこんにちは。のんじんさんおはよう、おはよう。ジュッピーさんこんにちは、こんにちは。みつあさんこんにちは、こんにちは。ありがとうございます。ナチュラルビューティーキャンプ、残りあと今日を入れて3日となりました。のんじんさん今日は風強いね。本当ですね。むっちゃもう超絶賛鼻声で申し訳ないです。髪の毛も巻きたてや、巻きたてやから寒い。よいしょ、膝掛け、にゃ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 。ひできさんこんにちは、ありがとうございます。皆さんは今お昼休憩かな今日はお仕事休みの人もいるのかな。じゅんさんこんにちはそうそう今ね、ちょっとね、今ねとか言ってむっちゃ鼻声やん。のんじんさん今日は休み。お、いいですね。よいしょ、あ、パソコン置けるかな。充電器が届くかな。届いた。よかった。今回は、おっと危ない。ランチューさんこんにちは、こんにちは。カズタカさんこんにちは、こんにちは。ワンダフルタックンさんこんにちは。ワンダフル、なんだろう、なんて読むんだろう、何さんだろう。ケン、ケンヨシさんかな。初見です。初見さんありがとうございます。竹内舞です。ルームのフォローよろしくお願いしますルームフォロー、今今日はあと3日なんですけどイベント中です。ぜひぜひぜひ皆さん、あれするね、テロップ入れますね。セッキーさん18金ですけど、こんにちは、こんにちは。今日は18金か、あ、間違えた、18金って13金、18金って私どんだけエッチなんだ13金ね。13日は金曜日。怖いな、ちょっと怖い。あ、今日眉毛細めに描いちゃった。後で足そう。のんたろさんこんにちは、なんだ S さんこんにちは。お元気、お元気です。めっちゃ元気です。今鼻声でちょっと苦しそうなのは、あれですね、花粉です花粉です
さん、まいまい、こんにちは、こんにちは。皆さん、星なきカウントよろしくお願いします。してくれてる皆さん、本当にありがとうございます。のんちんさん、でも次回ん次の回は両親焼肉連れていかないといけないんで最後の回に行きます。はい、じゃあ夜お会いしましょう。のんちんさんはお昼と夜に投げ切ってください。投げるものを18禁マイマイは18禁ですよ。そうですよ、配信する。あ、違う、間違えた、ラップね。今端末からは配信しない。うん、テロップやな。テロップこれから出せるよな。一回やってみていいですか。今ね、スマホとつないで見てるんですけど、13、こっちのね、スマホのタブ、これで打った方がやりやすくて昨日やったんですけど、13時、あ、しかも早いっていうな、やっぱ慣れてるから。次の枠は15時。いった、あ、できたね、リングできてるわ、嬉しい。なんとね、嬉しいことにフォロワーさんが1575人も今います。弁当食べながら見てます。ミキティ乳がんだったみたいだね。うん、そうなの。まあ、ミキティのブログ読んで泣きそうです。頑張れミキティ。うん、そうなんです。うん、みんなミキちゃんのブログをぜひ読んでほしいですまだ見てない人は、マイティが好きっていう人もミキちゃんが好きという人もミキちゃんのブログを読んでほしいです。読んでください。うん、秀樹さん、了解です。ありがとうございます。こんにちは。ジェフトさん。はい。はいはい。はい。ご飯を食べながら見てます。りょうはさん。りょうはさんかな。ありがとうございます。こじけんさん、おはよう。おはようございます。ありがとうございます。こんな日に高松港はこれ以上ない青空。うん、いやー、早くマイティ復活したいね。本当にこんな時に私がっていうか東京いて会えないのがもうすごい心苦しくて、
もう一人で夜な夜な号泣。手術の前とかにね、うちに泊まりに来てたんですけど、なんかお仕事を一旦お休みする前、東京来てて、うちずっと泊まってたんですけど、なんかもう一切泣かないし、弱音も吐かないし、なんてこの子は強いんだと思いました。やばい泣く。あー、みきちゃんがね泣かないからマイク代わりに泣くんです、いつも。今青汁飲んでます。はあ、はあ、でもみきちゃんが生きてて本当によかった。生きててくれてありがとうって何回も言った。早くに気づいてくれて本当によかったし、身近にこんな人がいるなんて思わなかったし、だから本当にファンの皆さんは分からなずっと言ってないかったから、共有ができないのも心苦しかったし、でも多分一番辛いのミキちゃんなのに、ミキちゃん本当に強いし、もう抱え込みすぎるから、だからミキちゃんのことを支えてください。前はすぐ泣くからあかんねん。見舞いも行けなくて、近くに行けなくて、本当にもうね、それが悔しくてね。でもメンバーとかスタッフさんとかいろんな人がお見舞いに行ってくれたみたいだから、すごい良かったです。はあ、ごめんなさい泣いて、もう本当に大切な存在だから、私舞が SK に入って相方とかそんな風になんか言える人が唯一みきちゃんだけだったので、だからすごく大切な存在です。だからみきちゃんが病気になったの知った時も、もうどうしようってすごい思ったけど、でもそうやって なんか持病っていうか悩みを抱えながら、病気になりながらもお仕事ずっと頑張ってて、はあ、そのみきちゃんを見たから前は頑張ろうってもっと思いました。まる、はあ、もうつまりみきちゃんが大好きってこと。私はね、不器用というかね、なんかね、アホやから、
支えきれないんですけどっていうか鼻水出すぎなんですけど泣きながら配信これ切られへんから大丈夫かな、申し訳なさすぎる。ナチュラルビューティーキャップどこ行ってんのって感じやんな。ちょっとナチュラルビューティーキャップを意識するために私は毎朝青汁飲んでます。ちょっと待って、涙の跡取れへんかな、やばいやばいやばい。ああ。よし治った、復活、よしいつもの配信に戻りましょう。よかったです、みきちゃんがブログで皆さんにお話ししてくれて前もちょっと嬉しかったかな。なのでこれからもまいとみきちゃんの応援よろしくね。さあ今日の配信は12時から始まって今日1時間を3回させてもらいます。20分ちょっとお話ししてしまったわ。いやナチュラルビューティーキャンプということで、青汁を飲みましょう。はあ、これはねママおすすめの乳酸菌が入ったやつです。大麦若葉、はあ、よしおさん泣かないでありがとうございます。もう大丈夫、お好き嫌いはある？好き嫌いはね全然なくて全然なくて、嫌いなものっていうか食べれないものはね、なんかお肉の内臓系、内臓系が唯一苦手かな。それ以外はほとんど食べれる。子供が嫌いなピーマンも大好きだし、ゴーヤも大好き、ゴーヤめっちゃ好き。あとなんだろう、本当にね好き嫌いマジでないかも。なんか油物とか食べすぎるとおえってなる時とかはあるけど、基本はもう何でも大好き、出てきた食べ物何でも食べる。ピーマンの肉詰め最高、それね、キミッパさんめっちゃわかる。ランディさん、青汁と甘いヨーグルト混ぜると美味しい。わかる。わかるわかる。そう。これ牛乳で混ぜてます。でも私、お水でもいけるんですよ。最悪。全然。あ、でもね、ヒロリンさん、レバーは好きなんですよ。なんか、内臓はダメでも、なんか、
カビ切れないやつとか、グリュグリュしたやつとか、ブリブリしたやつとか、その辺が無理。でもホルモン、ホルモンじゃない、レバーは大好き。もう好んで食べます。余ってたら食べる、ちゃんと。りょうばあさん、りょうばあさん、相方のことやったからなおさら心配やったよね。もう本当に心配でした。めっちゃ心配。ホルモン系かな。そう、ホルモン系、なんかもう火がボーって燃え上がるようなやつ、あの辺が苦手かな。あの辺結構、その鶏の皮とか、鶏皮なんかもう原型ないぐらいパリッパリにしてくれてたらいけるけど、ちょっと中がグニュってなったらもううーってなってブヨーって出てくる。うちもホルモン無理。モッチーと一緒。三つ葉さん、ハラミは、あのね、お肉で一番好きなのはハラミです。昨日は夜ハラミを食べました。牛ハラミ食べた。めっちゃうまかったわ。めっちゃうまでした。もう焼肉行ったら、てか唯一もともと好きな、苦手な食べ物お肉やったんですよ。お肉だから吉野家の牛丼とか、あの辺のなんか普通のお肉、白いところがついてるように、なんだろう、ビヨーンってしたようなところがあるのが無理やって、そう、それでずっと食べなかったんですけど、ダンスキングダムでゆっちゃんとアンナとマキコがよし焼肉行こうって、もう毎回ダンスキングダムのお仕事あるたびに、帰りは焼肉焼肉みたいな、もう焼肉大好き族やったんですよ。で私はもうついていくしかなくてもいいよみたいな。そしたらなんかどんどん食べるようになって、てか食べれるようになりました、一般的な肉が。それ以来は焼肉好きで、ハラミに出会ってからはもう好きな食べ物の名前はハラミ、お寿司、魚、魚介類全般がめっちゃ好きなんですけど、とハラミがめっちゃ好きです。イエーイイエーイ。ハラミ持ち呼び慣れないな。鼻が詰まって喋りにくい。ちょっと待って、なんかさ、これなんなんこの後、めっちゃカビカビ。牛タンが好き。牛タンはね、やっぱちょっと苦手ですね。わりかし食べるけど、焼いてくれてはいって渡されたらありがとうってもらう。ブロンコビリー美味しい。何やったっけ、ブロンコビリーって。何やっけね。このね、今パソコン触ってるんですけど、パソコンでショールームを開こうとまたしてるんですわ。見ることは可能やから、あれどうやってするんやっけ。パソコンの有効活用ができていない。できてるはずやけど、せやけど、あんね、あんねとか言って、あれ何これ、どうしよう、どうしたらいいの。ランディさん、三重県人だったことを今思い出した。久しぶりに聞いた関西弁、三重弁。あー、確かに今三重弁、なんかね、ママじゃない、なんか地元の友達とさ喋ってたらこうなった。最近すき焼きの方が好きになってました。てつさん、すき焼き大好き。甘辛いのが好きで、うちのばあちゃんの、名古屋のばあちゃんが作ってくれる、すき焼きがもうむっちゃ美味しいんですよ。
激うまよ、ほんまに。あ、ビープスか、ヒロリンさん、あの4人の中ならまえちゃんが一番後輩になるね。そうなの、一番後輩一番後輩なんやけど、なんか本当に仲良くしてくれる。まあ一回な、大喧嘩もしたからな懐かしい大喧嘩もしたからなんかより仲良くなった喧嘩って大事やな。久々に喧嘩したわ。平和主義でね、生きてたからね、あんまりしなかったんですけど、今まで。もちちゃん、薄くスライスされてる牛タンなら大好き。わかる、薄い方が食べやすいかも。まあ、仙台行って牛タン弁当出てきたらとりあえず喜ぶけどね。本場やし、本場のものやしなみたいな。自分で作った卵焼きが美味しい。ちなみにしょっぱい系、ママはどっち？私もしょっぱい系です。もうだしで育ってきた娘なんで、だしと味噌で育ってきました。ランディさん、ミキティお見舞い行った？行ってないです。 SNS 上では今のだけがお見舞い行ったことになっている。え違うけど、マキコとかも行ってくれてるで。前はね、行けてないんですよ。ずっと連絡してましたあ、ブロンコビリオ、ステーキハウス、あ、ステーキハウスの名前だ。そうだそうだ、すっきり、すっきりした。ありがとうございますのじいさん、パソコンで配信登録した？ iPhone とかのアプリとは別管理だよ。ね、別ですよね、これ。とりあえずね、今舞がしたいのは、ね、配信してる人のを見たいっていうことかな。お、今一緒にクロミンさんやってる。これ私出てこやねんのかな。出てきた、流出。あ、パソコンやっぱ見やすい。そして私を自分で見るの恥ずかしい。てかちょっと待って、喋らんと言ってるよ。キモキモキモ木が上のメンバーのニックネームで呼んでるのを見て仲いいなと思ってました。そう、仲いいよ本当に。アンちゃんか、アンナとかも、アンちゃん、アンナ、どっちやろ。アンナ、アナって言う時もあるし、アンちゃんって言う時もあるし、ゆっちゃんはゆっちゃん、とはマキコはマキコか、マキちゃんあと コメントログ、これを大きくすることはできるのか、あ、できる系やん。違うか、あ、できる系やん。ちょっと Oh my god father 降臨、違う、これはここじゃなくて、えい、狭めます。
パソコン見やす。コメント、あれコメント広がらへんのか。広がるじゃん、広がるじゃん、広がるじゃん。ちょっと、めっちゃ見やすいパソコンやと。しかも名前も見やすい、緑やで。自分の声低すぎ。ちょっとこれさ、再生したやつ、きも、あー自分の声低すぎ。ちょっとこれさ、再生したやつ、きも、あーあーこれぐらい、これぐらいやったらいい感じ。そう、遅れて聞こえてくる。これぐらい、これぐらいやったらいい感じ。うるせえ、うるせえ、前黙れ。前黙れよ。はあ、私って普段こんな声低いんですか。すごい嫌、めっちゃ嫌ないけど。真似するぬいぐるみみたい。嬉しい、ありがとう皆さん、コメントが嬉しいです。もうちょっと狭めでいいか。あ、違う、君じゃない。えい、うん、よいしょ、違う、分かった、コメントこっちにすればいいんだ。ちょっとパソコンの使い方がどんどん慣れてきてる自分が嬉しい。私さ、本当にパソコンダメで、よいしょ、こうしたら見やすいじゃん。この文字がでかくなった、でかくなった。そう、これを求めてたの私は。うれぴよー。もう本当におばあちゃんだからさ、見やす、タイムラグがね結構ありますね。やっぱ Mac 使いだっけ、だったっけ、違う、あのね、私ね、ずっと高校でなんだっけ、商業科みたいなパソコン使う授業が結構多かったんですけど、それ全部あの Windows だったんですよ。なんで、だからね、 Mac、 なんか周りに Mac 使ってる人が多すぎたから、
Mac 使えば、まあ、スマホと一緒で、まあ、同期もできるしと思って、まあ、別に他のパソコンでもできるんだけど使ってる人が多いからちょっと今のものになりようかなと思って、で今は個人事業主でもあるんで全部パソコンでやってます。でもあれね、やっぱスーパードライバーか、スーパードライバーだっけ買ったから全然いいんだけど、それであの動画も見たりとかしてますね。だから今ねうちにはタブレットと iPad mini とパソコン Mac とスマホの3台でやり取りをなんかやりくりしてますパソコン高かったはあ、女の人の低い声、女の人の低い声の方が落ち着く。嘘。まあでも高いとキーキーしちゃうよね。じゃあ鼻詰まり治らない。ツインカオタンさん、自分の声が低く感じるのは録音あるある。ね、わかる。ラジオとか聞いてて。めっちゃめっちゃなんかなんかなんていうのかな、機嫌悪そうに聞こえる感じ。でも多分それが聞いてる皆さんからしたら普通だから、こんな声で喋ってたんかみたいな風によく思います。理系上じゃないですか眉毛さん。そうなんですけど、もうなんかボキとかワードエクセルめっちゃ忘れてましたてかボキはもう絶対分からへん。はあと、ツインカウンターさん、中華の動画サイトにキングダムメンがアップカミング声になってて、キングダムメンがアップカミング声に出てタグ、グダってった動画あったで。え、そうなんですか。よくちょっと分かんないかもしれないです。私なじくアップル三大体制です。あ、一緒ですね。のんちんさん、星集めた、星集めからただいま。あ、おもちちゃんただいま、おかえりおかえり。タブレットと何、タブレットと何味が好き、フリスク派ミーティア派。あー、今持ってるのミンティアかもしれない。でもあ、フリスクはちょっと辛すぎる。辛いの苦手、刺激物 NG もう喉もすぐやるしな、舌も弱いからダメ。堂々と鼻かんですいません。今日ルカちゃん朝からコナン見に行ってたみたいで、コナン見たい、コナン見たい。高一さん、高一86714993さん、まいちゃんは元 SK の子。あ、そうです、元 SK48 に所属してました、竹内まいです。間違えちゃう、待って今パソコンの画面にタブレットみたいにこうやってなんかスクロールこうやってスクロールしようとしてたからめっちゃ恥ずかしい恥ずかしいです。トミーさん、こんにちは、昨日お疲れさん、ありがとうございます。小一さん面白い子だね、まいちゃんありがとうございます。のんじんさん、刺激物ダメなんや、ナチュラルまいちゃん。そう、ダメですね、刺激物あかん、あかんのですわ。いやそれうちがよく会社のパソコンでやっちゃうやつ、恥ずかしいね。あるあるだよね。でもパソコン、
私これ何回かやっちゃうんだよたまに。まさか今やるとは。画面タッチできるパソコンもあるから。あ、そうなんや。やっぱり僕が SKE をしてた子だ。本当に？嬉しい。ありがとうございます。あの頃は。総選挙76位から54位のランクインメンバーです。ねえ、本当に SKE での私の功績です。ファンの皆さんが残してくれた選抜メンバーにはなれたかったけど、総選挙のあのステージでは私は喋ることができました。あの頃は二人ともなぜかしら寒い。私昨日からすごい冷え性。あ、小一さんツイッターフォローしたよ。嬉しい、ありがとうございます。嬉しい嬉しい。みんなコメントちょっと、じゃあ小一さん、あれしてください。カウントと星投げ全部星前に投げて。ランディさん、忘れるほど昔じゃないが、前前卒業。ちょっと待ってな、ちょっとタイム、マジこの鼻づまりつらすぎ。ちょっと 鼻やってくるわ。これはあかん、マジであかん。ちなみにちゃんと下履いてますからね。これで、これでいくはず。ちゃんと、ふう、花柄いいですね。自分もネクタイ花柄が多いです。お、もうね、柄物が好き。最近柄物を着てシンプルに着て、髪もやっぱ髪切ったのもあって、結構そのファって派手なものを着るのが好きです。と15分。あ、今流行ってるけど31擬人化って知ってる？知ってます。あれすごいさ、すごい羨ましい。なんか誰かやってくんないかなってこっそり思ってた。鼻かんできた方がいいんじゃね。いやもうね、鼻は、鼻水はもうずっとかんでるんですよ。奥がもう、私ね、ここが人の何倍か、なんかちっちゃくて鼻の穴が、だからシュッシュッってしてちょっとお薬を今塗りました。やっと通ってきた。え、じゃあ前前の作る、嬉しい。でもそんな私写真あるかな。ちゃんと可愛い写真使ってな。嬉しい嬉しい。作って、みんな作って、誰が一番いいかやってください。31擬人化、あれめっちゃめっちゃ羨ましい。なんかモデルの人とかめっちゃやってるから可愛いなと思って。でもやっぱモデルの人とかだからこそ可愛いのかなとか思ってさ、私そんな色ないから。ポンデリンガさん、鼻取り替えよう。いやもうほんと取り替えたい。致命傷だよね。50枚ちゃん、おもちちゃんありがとうございます。ふう、関西弁燃えるからもっと喋って。この喋り方でいいんですか。
なんか私お仕事とかするとき基本的に関西弁とかってか、なんていうの、三重弁って言ったらいいのかな、使わないんですけど、だから全然出ないねってすごい言われるけど、喋りやすいのは全然こっちかな、三重弁かな、三重弁とかちょっと関西弁の方が楽ちん。けど舞台で小説の役やったじゃん、役やったんですよ、小説、ついつい小説になっちゃうみたいな役をやったんですけどやった時になんか4月の優しい風が、4月じゃなくて4月なんですよ、なんかもうアナウンサーみたいな練習ばっかしてた4月の風が、4月の優しい風が2人を包んだ、でも多分関西弁の人やったら4月の優しい風が2人を包んだって多分言うんですよ、包んだじゃないよ、包んだねみたいな。でそれをともちゃんが、あの中塚ともみちゃんが毎回毎回私に、あの違うよ、じゃあ間違ってた間違ってたっつって何回も教えてくれて、だから4月の優しい風が2人を包んだ、もうこれを言うのとか、あとね、何だったかな、私はひとまず彼女の隣に座って、ここじゃないな、どこやったっけな、あれこれって気まずい雰囲気、でも嫌いじゃない、きっと数ヶ月もすればこの日の電車で語る、あこの数ヶ月もすれば語る時が来るのだろうとか、語る時が来るのだろう、私はひとまず、あここここ、私はひとまず彼女とは目を合わさずっていう言葉が、セリフがあって、私はひとまず彼女とは目を合わさずなんだけど、合わさずって言っちゃう、多分ね大阪弁わかんない、関西の人とかわかんないけど、標準語使わない人は私だけなのかな、合わさず様子を見ることにしたみたいな、てかセリフ覚えてる、やったー2月も2月だからなんかね、うん、難しかったね、それを言ってるとよりなんか現れるみたいな、現れる人が、彼女が現れるが正解なんだけど、彼女が現れるみたいな、上がっちゃう、まっすぐ、関西弁ってずっとなんか平坦だから、なんで、うん、舞ちゃんの喋り方が標準語ってことで、クリスに直されてるの、イントネーション、そう直してくれてる、もうね、ほんとともちゃんにはマジ感謝、全部私がその舞台初めてっていうのもあるし、あとその標準語がちゃんと直せてないっていうから、全部そのなんかあったら言ってくださいって、もう私から言って、最初そしたら分かったとか言って全部メモってくれて、こことこことこことここが違ったよみたいな、で毎回投資とかでやって、で私が直してなかったら、あそこ直ってなかったよって全部ちゃんと教えてくれてたから、そう、間違えた時にはね、なんか本番にはイントネーションを直すのって大変だよね、ニュースを見てアナウンサーと同じように話すといいらしいよ、ほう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 、そうなんや、でも三重弁も関西弁ではないから、なんかなんなんやろ、たまに分からんくなる。で標準語も普段お仕事で喋ってるから
分からんくなる。でもみんな的にはさ、どっちがいいの？関西弁で喋るのと標準語で喋るのと。あ、30日の行き帰りのバス、行き帰りの高速バス予約しました。体バキバキになる。おもつちゃん嬉しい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 、ありがとうございます。やったー、もっち来てくれるんや。時間がまだ時間あるな。告知も今チケットの URL を用意、もう送られてきてくるので、なんでね、告知します。4月30日に、イベント、ソロイベントを開催させていただきます。場所は東京五反田の、ソイラテスタジオになります。五反田駅から徒歩 2,3 分です。皆さんぜひ遊びに来てください。ゲストメンバーはふーんちゃんが来てくれます。ふーんちゃんが来てくれるので、それとともに楽しめればいいなというふうに思います。でこの後ですね、ツイッターにチケットの予約購入の、URL が送られてくるので、貼り付けて送信したいと思うので、皆さん来るよって方は、1部2部3部と3部制になってるので、全部内容は変えようかなっていうふうに思ってるので、どの部に来ても、1部は12時から、2部は15時からで、3部が18時からっていう形になってます。お時間ある方は3部全部来てくれてもいいです。全然リアルに3部回る方もいるみたいなので、お昼しか来れないって方はお昼に来てもらって、あとは夜しか来れへんっていう人は夜に来てもらったら嬉しいなと思います。でやっぱり歌を歌ってほしいっていう人が結構多いので、歌は何かしら歌いたいなっていうふうには思ってます。何を歌うかは今まだちょっと検討中なんですけど、その中から決めていきたいなっていうふうに思ってます。皆さんぜひぜひ、4月30日写メ会かなとなんか被ってるみたいですけども、写メ会に行って、五反田に来て、マイマイに会って、それかマイマイに会ってから写メ会に行って、充実した一日を、私と一緒に過ごしましょう。多分で、その昨日来た、昨日その物販撮影をしてきたんですけど、なんとね、パンフレットのような、パンフレットというかフォトブックみたいな感じの生写真とかではなく、冊子状になった、フォトブックみたいなものを今回は作らせていただきます。なので、それもそこのイベントのみ限定の販売になるので、ぜひ遊びに来てがてら、そのグッズもゲットしてもらえればなっていうふうに思います。でイベントに来られる方は、こっちかな、ここに今 UTME というやつが見えると思うんですけども、竹内まあ UTME っていうのがあるかと思うんですが、そこでマイの T シャツ、マイバニー T シャツが、売ってますので、ぜひ、その T シャツを着てイベントに来てほしいなと思ってます。ちょっと待ってね、よいしょ、
じゃじゃんじゃんじゃん、これです。これはなんかのイベントで売ってたわけじゃないんですけど、ロゴを今回作ってもらいまして、アメブロにもトップ画面に載せてもらってる、載せさせてもらってるんですけど、この T シャツ、このグッズを作ったことによって、これが私のなんかロゴみたいな感じにしたいなっていうふうに思ってます。なのでこのロゴでを着て皆さんイベントに来てほしいなっていうふうに思います。当日、この T シャツ、当日この T シャツを販売するということは、ないので皆さんご注意ください。すいません、本当にこんな感じでなので、あ、これ結構買ったらすぐに発送はされるので、まだ時間あるので、来ようかな、いいなってちょっとでも思ってる方がいたら、ぜひ、検討してみてほしいなと思います。白パーカー売り切れてた、もう一枚買っとけばよかった。あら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 、あら、今何時、今58分ですね。お疲れ様です。今前い、今今夜伊賀、伊賀に前乗りです。マジ、あー、ライドさんのやつ見に行くんだ。舞竹内の T シャツ新色は出さないの、あれ、これはですね、新色が色がもう決まっててないんです。だからね、本当に色は限られてしまうんですけども、またそれ違うところで、展開できるように今後改良していきたいなというふうに思ってます。はじめましてかな、チャオ、チャオさん、ありがとうございます。もうちょっと時間が来て今終わってしまうんですけども、この後は17時から配信させていただきますので、見に来てください。それまでに星貯めといてね。皆さん、今日もタワーとくまちゃん祭りになることを願って、この後またお会いしましょう。バイバーイ。